定例会見で大谷選手自宅空撮報道に関して港社長が謝罪をしたフジテレビ。その2週間後に放送された27時間テレビのオープニングにおいて、大谷選手をネタにし社長が爆笑するという放送事故レベルの失態を犯した局のトップであり、謝罪をした張本人である港社長のこの態度に世間は戦慄し、ネット上には批判コメントが殺到することとなった。そんな折、女性自身がネット記事において大谷選手の驚きの発言を報道した。そしてこの問題報道の元凶に対して大谷選手が訴訟を起こす意向があったことを明らかにしたのだ。今回は大谷選手、フジテレビには二度と出ない。報道から1ヶ月余り、大谷夫妻が受けたリアルな被害の詳細と問題報道の元凶について世間の反応とともに紹介していく。大谷翔平選手の新居を空撮報道した件で、社長が定例記者会見で謝罪をしたフジテレビ。会見で謝罪の言葉を述べた港社長は、直後に自分たちの滞在を棚に上げ、大谷選手の自宅に行かないようにと注意喚起をしたことが批判の対象となった。そんな港社長の謝罪から2週間と経たないうちに27時間テレビの放送を迎えた同局だったが、番組のオープニングからいきなりやらかしていたことも話題となっていた。番組で司会を務めた霜降り明星の粗品が大谷選手新居報道をいきなりいじりネタにしたのだ。粗品がこの問題に言及したことについてはネットでも賛否両論となっていた。問題はスタジオに出演していた港社長の粗品のボケに対する反応だった。粗品が大谷選手新居報道について触れた直後、港社長が大笑いしている様子が放送されたのだ。謝罪の意を述べた張本人が全く反省していないことを生放送のオープニングで自ら証明してしまったのだ。事の重大さを理解していないのか、それとも人事とでも思っているのか。このフジテレビのありえない態度に世間からは徹底的に制裁を加えるべきとの声が上がった。そんな中、週刊誌の女性自身がとある記事を公開。フジテレビと日テレの自宅空撮報道をめぐって、大谷選手や妻の真美子さんが置かれている現状について報道する記事だ。記事には現地ジャーナリストのこんなコメントが掲載されていた。大谷選手は未だに新居報道に激怒しています。5月下旬、最初に地元紙ロサンゼルスタイムズで報じられ、各メディアが追随しました。そして現地で執拗に取材したのが日本テレビとフジテレビでした。特にフジが新居の塀の隙間からバスケットボールのコートを撮影し、近隣住民へ接触したことを彼は今も許していません。もうフジテレビには二度と出ないとまで言っていると聞いています。27時間テレビでの無礼を大谷選手が把握しているとは考えにくいが、フジテレビが反省していないことはきっと大谷選手も分かっているのだろう。さらに前室の現地ジャーナリストはこう続けた。一部では新居取材について真美子夫人も怒っていると報じられていますが、実情は異なります。新居報道によって世界各地から観光客らが押しかけるようになったため、彼女は安全面を危惧して外出するのが怖くなってしまったというのです。ロサンゼルス中心部にはアスリートや有名人の豪邸を専門に狙う複数の凶悪窃盗犯グループが存在します。しかし犯人はほとんど捕まっていません。そのため大谷夫妻は新居から離れざるを得なくなり、球団が用意したホテルやエンゼルス時代に住んでいた郊外の家で暮らしていると聞いています。大谷選手との結婚を機に渡米した真美子さん、慣れない地でいざ生活を始めようという中で水原元通訳の事件が発覚した。ようやく報道が落ち着いたと思ったら、今度は引っ越し先の新居を世界中にばらされてしまったのだから、そのショックはもはや想像もできない。そして記事は、そもそも今回の新居報道以前にメジャー妻1年目の真美子さんには多大なるプレッシャーがかかっていたはずと主張。そして元メジャーリーガーの田口壮氏の妻で元 TBS アナの田口恵美子さんが自身の著書メジャーリーガーの女房でメジャー妻の苦悩を明かしていた一部を引用した。あるスーパースターの奥さんはいついかなる時に会ってもお酒の匂いがした。完全な依存症状態でお酒がないと幸せな気持ちを保てない。
夫が有名選手であるがゆえに、夫婦揃ってファンや世間に求められるものも多く、いつでも見られているというプレッシャーで押しつぶされそうになっていた。同じく有名選手の奥さんは、精神を安定させるための治療薬が手放せなかった。夫の怪我や成績によって激しく落ち込み、その都度寝込むほどに思い詰めていた。有名メジャーリーガーの妻たちは、選手と同様に常にジャッジされる立場にあるということのようだ。さらに今回のモラルゼロの空撮報道のせいで、マミコさんは大谷選手のサポートもままならない状態に置かれることとなったという。というのも、どうやら新居報道後、マミコさんは30日間もの間、メディアの前から姿を消していたというのだ。現地ジャーナリストは、球場でも彼女の観戦姿が全く見かけられなくなりました。それは見に行きたくても見に行けない心身の状態だったというのです、と付け加えた。メジャーリーグ評論家の福島良一氏によれば、メジャーリーグでは選手の妻が試合を観戦することは義務や強制とまではいかないものの、家族が一丸となって戦う、選手を支えているという姿勢の表れなのだという。安全面に対する不安に加えて、大谷選手のサポートもままならない状態にあったということ。福島氏はマミコさんの心情をおもんぱかり、とても辛かったはずですと語った。理想の新居で新生活を始めるはずだった大谷夫妻、そんな大谷一家の夢を台無しにしたフジテレビと日テレの罪はやはり重い。腐っても日本のキー局のフジテレビ、放送局としての危機管理能力の低さ、そしてモラルの欠如を考えると、このまま放送局として存続させていていいのかという疑問すら湧いてくる。女性自身の記事内で大谷選手が二度とフジテレビには出ないと発言したという箇所に関しては、大谷がそんな言い方するわけないという意見が散見された。確かに記事内容をよく見てみると、また聞きのまた聞きであるような書き方になっている。しかし大谷選手とマミコさんが受けた被害を考えれば、大谷選手がそう言っていたとしても誰も異論はないだろう。ネット上でも、そりゃそうよ、新婚生活も新居でのトレーニングメニューも全ての計画台無しだもん、怒りが収まらないのが悪いみたいな書き方するメディアあるけど、当たり前に怒り収まらんやろ。一般人でも他人の個人情報を晒したら訴えられるのに、影響力ある報道が面白おかしく視聴率稼ぎに使って、そういった基本的な配慮も皆無なのは、放送局としてどう考えてもおかしい。もう何度も言われてるけど、家の購入費と売却費の差額や引っ越し代などは損害賠償を求めた方がいい。日本のテレビ局なんて目くそ鼻くそ、次またどこが何するか分かったもんじゃない。再発防止のためにきちんとするべき。大谷の発言の真偽はさておき、怒って当然。放送してやってるっていうおごりが未だにある業界みたいだけど、視聴者はフジテレビに大谷選手が映らなくても誰一人困らない。フジテレビがどこまで被害を想像できていたかはわからないけど、数字を取るために故意の過失を犯したことは確実。社長も問題の重大さを認識できていないみたいだし、フジテレビは大谷選手から離れるべき。そりゃあさ、結婚するまでいろいろあって、一番やばい時に来てくれた嫁だよ。考慮しなくちゃいけないこともたくさんある中で、平和に楽しく住める場所を作ろうとたくさん考えて悩んで新居を決めたわけですよね。それをあんな形で台無しにされたんじゃ、そりゃ相当ショックでしょう。富士は本当に永久に追放でいいと思う。それが一罰百回の実例になるから、マスコミの暴走が少しはマシになるかも。前例ができれば以降は被害者を減らすこともできる、などの声が上がった。コメントにもあるように、視聴者からすればどの局が報道しているかは関係ない、大谷選手はフジテレビとはっきりと絶縁するべきだとの声が多く上がっている。そして女性自身の記事は、大谷選手の家の情報をメディアにリークした張本人、つまり今回の事件の元凶についても報じている。 SNS 上では、新居を報道したメディア以前にそもそも非難すべきはロサンゼルスタイムズに情報を流した不動産会社だ、という意見が報道当初から多く上がっていたという。これを受け、実際に大谷選手の代理人はその事実確認のために動いていたと、
前述の現地ジャーナリストはコメントしている。一般人でもその取り扱いには慎重を期するべき不動産屋が大谷選手の新居の情報を流したとすれば、不動産会社の責任は重大だ。実際に大谷側は本気で訴訟を検討していたというのだ。7月上旬、一部で大谷選手の新居売却説が報じられたが、その裏では不動産会社側との取引があったようだ。大谷選手のエージェントの弁護士が不動産会社と話し合い、訴訟と引き換えに新居を買い戻すか、新たな購入者を見つけるという条件で最終交渉しているという。これに対して世間からはこんなコメントも上がっている。不動産屋が元値買取は大いにあり得る。でないと今後その不動産会社はセレブ相手には一切不動産を売れなくなる。どう考えたって買い戻すよりもそっちの方が被害でかい。そもそもなんでリークしたんだろう。メディアから情報の買収があったのかな。結局高くついたな。これで別の顧客もその不動産屋は回避するだろうから、不動産屋がフジテレビに対して訴訟を起こすと予想などの声が上がっている。大谷選手の不動産購入といえば、ハワイに別荘を購入した際にはその不動産会社のオーナーが TBS アッコにお任せでその際の様子をインタビューで語っていたことも。これに関しても世間からは批判の声が上がっていた。リアルタイムでテレビで見ててさ、これ大丈夫なん？顧客の別荘の詳細テレビで話すって普通に情報漏洩じゃない？って思っててんけど、やっぱダメだよね。現地の仲介した不動産屋がどこの区画やら写真やらプライベートのことやらベラベラ話してて、さすがに守秘義務違反だろって思ったし、こんな不動産屋からは買いたくないな。そもそも買えないけど。いや、別荘に関しては完全に広告等としての仕事が含まれてただろう。別荘の場所も分かったところでさほど問題ではない。そもそも超高級リゾート地でゲートもあるだろうし、セキュリティは万全だろうし。ハワイの別荘の報道に関しても不動産会社への違和感を示すコメントが上がっていた。しかし中にはあれだけ堂々と話していて問題になっていないのだから、その裏には広告契約があったのだろうという意見もあるようだ。その真偽は定かではないが、一部ではこの別荘の報道があったためにフジテレビや日テレがその例に倣って自宅報道にも飛びついたのではないかという見方もあるようだ。とはいえ、自宅と別荘で状況は大幅に変わってくる。大谷選手のフジテレビには二度と出ないという発言についてはファンを中心に、大谷がそんな言い方をするわけがないという意見が多い。しかしインターネットやサブスクなどの新しいメディアの台頭で落ち目となったテレビ業界の無法地帯化が進む中、大谷選手の今後のテレビ局に対する処分に期待してしまう声も少なくない。これだけ問題になっているにもかかわらず、全く姿を現さない BPO に対する不信感をあらわにするコメントも出てきている。長年メディアのトップとして台頭してきたテレビ業界はもはや根腐れを起こしているのだろう。そんな業界が是正されるくらいのショック療法ができるのは今や大谷選手だけなのかもしれない。果たしてフジテレビの行く末はいかに。そして未だ謝罪表明のない日テレもフジと共に沈むこととなるのだろうか。今後の動向に注目が集まる。